待ちに待った名古屋キャンピングカーフェア2024、たくさんの魅力的なキャンピングカー。動画の最後には今話題のウォーターレストイレクレサナの紹介もありますので、最後までご視聴よろしくお願いします。っている間に注文が入るので、だったらこれだったらこのお客様なんていうそうで、観光課の装備としても、例えばよく知らなかったのがまずないと、ナビぐらいですかね。次がそのお出口とメーカーさんが春秋広い、ここは広いね、めっちゃ広いマルチルームみたい。2段ベッド、上段は跳ね上げできるやね。今畳んでる状態。これはバンクベッドないタイプなんやな。やね、これね、水道とガスと2つ。後ろには2段ベッドがあります。で、2段ベッドの下はほらワンちゃんとかね、ここで寝たりしてもいいよね。お、広い。窓もついてるからいいかな。ベッドね、高さがあるね。で、出てくるしね。確かに。どうぞ。お、広い。見て、すごい。
すごいホテルみたい。見たい？ほら見て、トイレあるで。なんか丸い。丸い。開けてみる、やっぱトイレあって。お尻穴はまる？あ、いけそうやね。すごい、なんか怖くかどうやって流すの？ね。どうやって流すの？いけるもんな、ここ床がこんなんやから。待って、どうやって？エアコンついてんな。クローゼット。じゃあいいよな。普通に服かけれるし、物も置けるしな。広いな。これは広いで。めっちゃ広いで。めっちゃ広いで。ほんまに広い。トイレがある。ほら。シャワーやね。広いよ。横が拡張するってすごいな。あ、これやプレサナ。ほら。どうもインパクト強いですけど。一回一回捨てんでいいからいいわな。楽やねな。これ凝固剤です。まあ、そうですね。尿の方ですね。便の方を固めるんじゃなくて尿の方、液体を固めるっていう感じですね。で、入れて使う。そうです。これこういうのを入れてこのこのまま入れるんですか？このまま入れれば溶けますんで。へはい。で、電気の力で溶着するというかピタッとくっつけて中が漏れないとか匂いバクテリア漏れないそういうしっかりとシールをして。で最大、6袋まで下のカセットと言われるところに入れて1回か捨てる必要がない最大6回まで。あ、6回まで。で袋の種類が4種類大きさがあって、はい、おむつ以外にも例えばおむつとか、あと食事のその残飯的なものとかそういうのも捨てて蓋して捨てることができる。通常は一般ゴミで捨てれるんですけど。DC12 ボルトの電源を使う。水はいらないですけど電源が欲しいです。あれがもともとキャンピングカー用に開発されてますんで DC12 ボルトですけど、もしご家庭とかそれこそ車以外で使えるように介護現場、医療現場、防災とか、そういった屋外もそうですけど車以外のところで使おうとするとやっぱり100ボルトとか。なんか別の電源が必要なんですけど、例えばポータブル電源とかがあればポータブル電源って100ボルトもしくは12ボルトが取れるので、そうすると別にキャンピングカー、車じゃなくても使う場面は広がります。普通のトイレみたいでいいわな。ゆめちゃんこれやったらトイレっぽくていいじゃん。なあ。